まずシーズン通してですけど、無失点で試合を終えるっていうことがすごい大事になってくると思ってて、第2クールを振り返って7試合全部失点してしまってたので、ここまでずっとまた第3クール初戦も失点はしているので、まず第3クールはできるだけ無失点の試合を増やしていこうかなって、増やしていかないといけないなっていうふうに思っています。優勝するために、どうしてもこれから落とせる試合っていうのはありませんし、全試合勝っていかないといけないと思っているので、さっきその第3クール、無失点で全てやっていきたいっていう上で、この試合は非常に大事な試合ですし、まずは無失点で、前の選手を信じて後ろの選手はしっかり守備で貢献して、チーム全員で勝てればなと、そういうふうに思います。